残る制圧が必要な地方は1つ2つ3つ4つ5つ6つ7つ8つ、ラクルスを含めれば9つ。おお、はい。いっぱいあるな。もう新天地のお隣にいるからヘリで行くよ。おお、ちょっとアサルトじゃなくてサブマシンガン使おうと思って。ほうほうほう。フラグを投げる。なんかフラグ投げてる。フラグだ。フラグだ。くらえ。あれ？何死んでんの？ 何死んでんの？ カスタム画面でウーアーとるより。これ死ぬんだ。お、生き返らせてそれでカスタム飛んだべや、お前。早くカスタムして。オッケーオッケー。はい、レマンゾってとこに行くぞ。まず副官がすぐ近くにいるから捕まえちゃうぞ。副官というか機密情報。乗った。マあ、ジで近い。狭いね。ここそんな乾燥山地にある緑のオアシスだってさ。緑のオアシス。はあ、緑ってなんだろうな。めっちゃ茶色と黄色しかないけど。 ああ、そこのスタンドは敵がいない感じか。なんだろいないう、よ面ね。白くない。突然湧いたりしないよね。あ、いない。だはい、おいるじゃん。いるじゃん、いるじゃん。何湧いてんの。レマンゾに到着した。急に湧きやがったの。落ちやろう。てお前いない。はい。越境のためにいろんな手口を駆使してて、地域の警備は厳重よ。敵の情報も妨害方法も現場で調べてもらうしかない。仕切ってるやつの情報は？ボスはエルガトってやつエルカト。よ。先に警告しておくけど、彼は不死身と言われてるの。それは俺たちと会ったことがないからだ。経歴は？今ある情報を後で送るわ。コピー、こっちでも調べてみる。あともう一つ、確かじゃないけど、サンタブランカの教会内部にエルガトが科学者のためのラボを設けたそうよ。教会？位置情報を送る。行ってほう。みればわかるわ。ほうほうほう、不死身だってさ。あ、動画が来どうなんた。だ、エルガトのデータが。こんばんは。自称不死身の男のやつか。不死身ね。どれどれ？不死身。猫には9つの命があるって言われてい、るや、なんか最初の、でのもエルガトの命なんだっはけ、もっと多い。デブのカップルみたいなああ、感じにあっデさりブしまのすよカッね。プル。首を絞められ、爆破され、燃やされ、ビルから突き落とされ、車に轢かれ、溺れかけ、それでも奴は死なない。父親の遺灰を入れたロケットを下げてて、ここぞって時に吸い込むらしいわ。後悔より効くんだって。これこそ死のもたらす真の力だ。彼は16歳からサンタブランカのために働いてる。父親は整形外科医だった。映画スターや麻薬業界の大物相手のね。でも手術に失敗し、麻薬界の大物を死なせた。どうなるかは分かりきっていた。拷問の末の死。大好きな父親のため、エルガトはそれを阻止した。コカどころか麻薬じゃなくて父親の遺灰を鼻から吸って、うん、気持ちいいっていうやつらしやば。い。いや、ちょっと嘘言ってるかもしんないけど、まあそんなこと してる人らしいけど。はい、マリさんこんばんは。じゃあ、おう。早速科学者がね、近くにいるらしいから捕まえちなるほゃど。おうかな。ああ、もうすぐそこじゃん。まだ武器情報わかんないけど。最先端の技術でサンタブランカの密輸に協 力してびっる科くり学者マーの居クな場い所よが分かっね。た。そいつを捕まえて、どんなことをしてるのか聞いてみたい。さてさて、全然オアシスに見えない、そこ。あ、なんかやっと緑らしい緑。ああ、
ほんのちょっとじゃん。オアシスなのあれ。オアシスなんて。はあ。モホコヨと変わらないぐらいサボテン生えてるけど。武器ね、僕今回ストナー LMGA1 っていうワンマグ100発のね、サプレッサーついた LMG にしてるよ。これだ、例のラボに違いない。中に入って D1 を探してる科学者を捕まえる。うん、注意しろ。大丈夫、ファインダーなんてつけてないから。マジアレクシーとする。科学者を確認。もう一人この家の中か。ドローンを展開する。あ、警報あった。オッケー。これで15人だ。電源装置はある。手前は全部サーチしたからね。オッケー。監視カメラ壊しちゃうかよ。EMP で。うん。あ、でこいつ孤立してるから止まったら殺す。オッケー。で目標は家の中だから、まあ、バレたら逃げ出すだろうけど。タンゴタウン。バレないように。オッケー。こいつやるわ。監視塔中に入っちゃうの。おお。この LMG どんくらい弾落ちるのかまだ確認してないんだよな。それでその監視塔狙うの危なくね。近づこうかな。まあ。バレないかなこいつ。やっちゃおうかな。まあまあいけそうなら、ね、おバレてない。じゃあ監視とやりに行くわ。うん。じゃあ俺こっち側の3人片付けるかな。オッケー。まあまあここは難易度4らしいけど。4なんだ。魔法用の子だったけど。なんか、うん、あんまり当てになんないけどね。本当な。よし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 。はい、こんにちは。よいしょ。ここから誰か狙えないかな。狙えない。そっちの、あ、こっちの2人はよろしく。うん。やってる。あ、こいつ監視とかなんだ。よし、あとは監視と。よしよしよし。で建物付近なんだけども結構密集してるか。この銃装やるわ。オッケー。おっとっと、危ない危ない危ない。視野広いな。よし、建物地下だね、科学者いるの。うん、なんかそう簡単に逃げれそうじゃないけど。おっとっとだもんね。おお、ここ3人もいますね。うん、4人もいるね。一応全部狙える。危ない危ない危ない。ああ、ちょっと無視して地下侵入しようかな。ああ、 OK。 まあ確かに倒すのきつい。危ねえ。オッケー、侵入したよ。これ地下階段か。そっち行こう。ちょっとこのまま地下行っちゃうわ。うん。あれ、科学者周りは誰もいないや。よし、ザルかよ。ザルだわ。こんにちは、科学者さん。目標を確保、行くぞ。追跡されてるぞ。あ、捕まえたらバレるのか。あ、急に出てくんな、この野郎。OK、倒しちゃい倒しちゃい。科学者捕まえた。おお、ちょっと待った待った待った。ちょっと、てこすげえな、すげえ殴ってる音聞こえる。敵グリッチ使ってきたんだけど。グリッチ、やべ、出れね、出れね。よしよし。まあ、まあ、バグだろうけどさ。さすが壁にめり込んで撃ってきてさ、こっちの攻撃通らないと最悪だった。
AI グリッチAI グリッチほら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 、よし、あ、こいつ連行しないといけないのか、あ、あぶねあぶね、今度はブラボー、ナイス、なんかここ上に誰かいない、びっくりマーク、あ、びっくりあるね、車を用意しないとな、おちょうどいい SUV がある、なんかいい感じの科学者基準につくのかな映画で見る肉壁戦術してますね、どうぞ、肉壁戦術してる、いやでもね、肉壁戦術してもカルテルめっちゃ撃ってくるからな、うん、人質構えて歩いても何なんだろうやつら大きな間違いを犯してるぞ、バカなまではやめて今すぐ解放しろ、そうすればこの件はなかったことにしてやる、お解放してくれって、ここです、普通のスコーピオン、おい、はい、降りて、決めているから人質の意味がないぜ、はいはいはい、インタラクト、何度言ったら分かってくれるんだ、俺は科学者だ、分かってる、いいの、万が一逮捕されたら警察にそういうよう教えられた、ただの工場の従業員でエナジードリンクを作ってるって、そうすれば誰かが助けてくれるでしょ、状況をはっきり説明しておくわ、警察じゃない、誰も助けには来ない、選択肢は2つ、調合法を教えるか指をなくすか、頭がいいんでしょ、どうする、エナジードリンクモンエナかな、まあそりゃ吐くような、エナジードリンクって言ってよ、この人マザイ作ってるの、ちょっとモンスターくれないかな、なリポビタンデーでいいや少ない、よし量が少ない、量の問題がジュースこの地方はパーツケースが4つに武器が3つ、スコーピオンと、なんか見たことある感じの武器が結構ある、うん、フルストの武器ある、あ、フルストの武器だこれ、うん、9mm C1、 あ、タイプ、ほう、95式、じゃあこれスコーピオン近いから回収しに行こうか、雨が、うん超雨降ってる、行くぞ行くぞ、バイク、こっち、バイクこっちにある、そこかよ、うぃあっ救助、救助を要請するえっ、しょうがない、いやいや、それかよそれ気に入ってるの、いやなんか楽じゃん、こんなちっちゃい岩に つまずくかお、ストップ、診療所周辺で活動しているようだ、やつら病院で、やべ、滑る、そうじゃない、ドラッグを止めるために、ストップ、敵いるやんけ、たくさんいる、ここの情報があるかもしれない、ボーマン、こちらノマド、カルテルが地元住民にドラッグを仕込んでる場所が分かった、実はエルガトがレマントから運び屋を送り出してるのは前から分かってた、議会士たちが人体のいろんなところにコカインを詰めたゴム風船を埋め込むのよ、奴らは定期的に移動するからなかなか居場所を特定できなかった、ただ襲撃してもまた場所を変えるだけなんじゃないか、医者たちを始末すればいいのよ、本気か、ナイチンゲールを始末しろってわけじゃない、人に何キロものコカインを飲み込ませるような連中よ、
手術して体内にゴム風船を埋め込むこともある。視野が広い、視野が広い。奴らを排除すれば多くの命が救われる。了解。視野が広い、視野が広い。もうすぐ目的地だ。準備はいいか。こんな汚い場所で手術するのか。新たなミッション発生したね。うん、ならば全滅だ。それじゃ心配事を一つ増やして、医師を探して排除する。死体見られちゃった。おい。お、あんなとこに監視とか。うん。あ、LMGだし、リロード不要なのが素晴らしい。倒しちゃおう。うん、めっちゃ動いてんな。あれがいいし、よし、あいつらを倒すんだ。もうまだ俺倒したわ。そっちに行ってお、もう一人。おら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 、よし、倒したわ。もう一人いた。一応治療、まあカルテルだからあんまり安全ではないだろうけど、医師倒しちゃってよ、カルテル。入り口にバイオハザードのマークをつけて撤収だ。はい、武器回収。あ、そっちか、そうだ、うん。もうね、カルテル相手にはもうこんだけガンガン行ったってね、大丈夫だから。ユニだとはダメだけど。ちょっと待って、やばいやばいやばい。視野が広い、視野が広い。こっち倒しとくわ。ほらほらほら。ゾエン？まあまあ。ゾエン？あれも HDI でボーンだから。よいしょ。ほらほらほら。よし。あ、2台も来てる。あ、そっちか。おい、あう、あう、あれは回復係だろ、ドローンで。いやー、車破壊しようと思った。でもダメだ、俺もやろうと思えば、今ドローンをメディックに付け替えて、で飛ばして、でもそれどこで死んでんだ。そこか。で、こうすれば、おお、やったぜ。やべやべやべ、切り替えるのめんどくさいから。いててて、まあ、おっと、まあ、普段はメディックいいんだよ。普段 EMP だから。まあ、いろいろ壊せるしな。もう一人、あ、なかった。あれ、そうか。なんだ。逃げてったんだけど、あいつ。待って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 待て、俺のもんだ。あ、おりゃ、うん、よし。あ、じゃあ次の目、なんかすげえヘリ飛んでるんだけど、コンペンセーター回収しちゃおう。うん、おい、地雷を設置するぞ。地雷？ん？何地雷設置してんだ。お供え物。飛んねえよ、そっちは。あ、ここもカルテルだ。あ、白い車が来たね。なんで視野広くない？あ、監視塔かよ。ほ、反乱軍にエリアの偵察をするよう頼む。5人目敵をマーク。お、使った？サップをつけるので。あ、やべえ、監視と、あ、やべえ、待って、今回復つけてるんだった。EMP、 あっ、待った、何チキシ加害、よし、ナイス。今回増援来るの早いぞ。あいつは終わりだ。そういう意味の
レベル4。おまけにちょっと硬いし。あー、グレネード、フラググレネードだ。はい、突入。サプレッサーを外すな、スナイパーから。いやー、さっき車破壊しようとしたんだもん。車破壊はね、俺の専門だから。おお、まあ、あ、いたいたいた。この監視塔まだいんの？もう一つ監視塔じゃないな、あれは。よし、いたいたいた。ボーマン、エレクトロとかいうエナジードリンクを使ったコカイン密輸の話は知ってるか？エレクトロ、私が聞いた噂とも合致するわね。電柱は液状のコカインを作ったらしいの。無臭で無臭。ニコニコのイラク戦争経験元米軍ラニチの将軍たちと見てたら手際が良すぎて下がえ散らかした。施設を閉鎖させる必要があるわね。マジ？工場に侵入して液体貯蔵タンクを爆破して。了解。はぁ、なんかここは探索すればするほどいろんな、待て、なんか出てくるね。ミッションが発生する。やっぱ俺らはちょっと敵は悪いんじゃね。今更だけど、よしよしよし、カルテルな、カルテルのことバカにできない。いけいけ。近くのミッション、エナジードリンクと、あ、これだ。ボトルに入ったエナジードリンクとして、はい、国外へ密輸されている液状コカインの情報が入った。エナジードリンクの工場に入って貯蔵タンクを破壊してちょうだい。このスティックを入力してから 0.01 秒ぐらいのラグがあるのがイリアだ。痛い、逃げる。造園の車両が来てるよ。エナジードリンクの工場だ。侵入して液状コカインの入ったタンクを爆破したらさっさと撤収するぞ。コピー。残念ながらエナジードリンクを盗むんじゃなくて破壊だね、うん、つまんないな。飲みたいんか？いや、飲んで覚醒するかもしれない。フラッシュクラッシュを投げるぞ。しない。爆破準備完了。な、敵が一人残ってるような。あれ、うん、あ、いた。なんかいるよね。首締め。ふあれ、造園の車両どこ行った？おお。よかん。あと2個。あ、いたいたいた。オッケー。ね、あと2個近いな。うん。これじゃねえか。爆破準備できた。これがエナジードリンクが、なんて書いてあるの、うん、エレクトロとしか書いてないけど。エレクトロ、ベビダエナジー、んエナ、うん、エナジーか、爆破せよ、エナジーか、エナジーか、爆破せよ。ターゲットを破壊した、行こう。何本かもらっていかないか。景気づけに一杯欲しい気分。ここのボスハゲてる。飲むためじゃない。密輸用だ。あれ一本にどれくらいコカインが入ってるんだ。少し顔が溶けて心臓が破裂するくらいか。ああ、やっぱりいらない。ハゲは関係ねえだろ。俺は使えるな。いや。髪のなんつうの、あの前線っていうの。本当。来てるけど。ガバイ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 。よし。その機関銃大丈夫？結構ね、結構てかね、武器のブレに加えて俺のブレもあるから。いや、あ、でも弾がたくさんあるから撃ちまくり。よし、まあ、発生ミッションもまあいいんだけど、これ取りに来れるように物資に目印をつけておこう。うん。あ、それね。俺が運転する。モンネが飲むのかな。
モンエナ飲みたいって言ってたけど、おっ、ストップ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 、撃つなよお前、タイヤ撃つとか言っても大抵殺してるから撃つなよストップ、よ止まれ今直回直回程度ならいいけど、もう真右しか撃てないよ降りろ降りろ降りろ、降りねえのか、クソ思いっきり追突するしかないな。右後ろタイヤ後輪打てるんじゃないの。いや本当に俺もう真右しか打てないよマジで。どうさ、え、降りないのか、まあいい加減降りとけって。よしよしよし、降りた降りた降りた、中毒、はい、チーズ。にしろ歩け。で結構前これ間違ってノックアウトしてたな自分。知らずに済む方法を知りたいかこれでいいか。俺は裏切れない。でも一つだけ教えてやる。カルテルのアンテナに関する情報を入手した。おお引くなまあ、ここをユニタット入れた。サプレッサーをちゃんとつけとけよ。ドローン準備完了。敵グループを発見。クソユニタットクソユニタットまずは電源装置とか警報とかを、うん、ない。ないわけはないでしょう。ハインドがある。そんな規模大きくないよここ。うん、こいつやれる。俺ちょっと待ってね、監視塔をやりに行くわ。うん、こいつか。移動してる。こいつはノックアウト安定。パン、よし、パン。あ、ここすげえ狙えるわ。おお、こいつやりそうだけど。頼んだ。こいつ見てない？1番の方。2番はめっちゃ見てると思う。見てる？あ、でも2番倒せる。オッケー、1番やるわ。うん、タンゴダウン。あとヘリの付近、こっちからじゃ見えないわ。これ弾が落ちて羽に当たりそうだ。いや俺やるわ。おう、まああと一人だし、ね、今真っ暗だからバレないでしょ。ほいほい、よし。本当に大したことなかった。ユニだとだってね、数が少なければこんなもんだよ本当な。武器ケースがあるぞ。お、砂のマガジン。お、いいな。砂5発しかないからさ。338は HTI に使わず。お、ついた。あのマサルつくよ。マサル使わないしな、ね、ちょっと威力落ちるだけだから。よし、ハッキング。輸送ヘリを奪って反乱軍に渡すってのは。これで情報は全部 OK。 カルテルの妨害もできる。一石二鳥だ、うん、あ、それは俺も調べなきゃいけない。キヌア処理工場の出荷目録だ。カルテルはキヌアの箱なんて何に使うんだ。ホルト、カルテルがキヌア工場をコカインの密輸に使ってるみたいだが、そんなことあり得るのか。ドラッグの密輸業者が昔からやってることだが、この規模では聞いたことがない。ここならカルテルは工場の製造ラインから直接コカインを箱詰めできる。密閉されてるし、キヌアの匂いで麻薬探知犬もごまかせる。狡猾なやり口だな。調べる価値がありそうだな。行ってみるぞ。うん、キヌアって何？わかんね。なんか麻薬犬の鼻もごまかせるってことは、なんかそういうものなの。多分匂いきついんだろうな。匂いきついやつ。
今あるのはこれだけだ。カルテルがキヌア工場を使って、コカインの梱包と密輸を。キヌア工場。中に入って閉鎖させて。フロストじゃん。フロスト。はい、香織さんこんばんは。あれせっかく後ろに機銃ついてるのにそっち乗っちゃうわけ。うん。ああ機銃。いやでも基本機銃の席めっちゃ酔いそうになる。これもしかして。あ、何かこれ。ああ、俺も機銃か。カルテルかな。どうだろうな。待って、サムガール。その前にサムガール。警報器だ。サムガール。サムガール。ダイナミックエントリー。ああ。脱出。やべやべやべ。やべやべ落ちた。ここが低すぎ。危ない。生きてる。死んでるよね。生きてる。